楽天生命パーク宮城には大観衆が詰めかけています。東北楽天ゴールデンイーグルス対福岡ソフトバンクホークスの一戦です。解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。赤星さん、相手がエースということで、これなかなか点を取るのが難しそうですね。そんなに大量点は望めないと思いますので、序盤からどんな攻撃をしてくるのかちょっと注目したいですね。はい、対エースの攻撃どんな風に。さあ、そしてバッターボックスには甲斐が入ります。さあ、なおもピンチが続き満塁の場面。ちょっと嫌な感じでチャンスを作られたんで、勢いをつけさせないようにここで食い止めたいですね。なるほど、そうですよね。まず初球しっかりと見極めました。これは低めストライク。これが3球目。外の球打った、ショート正面取った、二塁へ送球、二塁アウト、ダブルプレイ、チェンジです。しかしこの回ホークス貴重な得点が入りました。2対2、ホークス同点に追いつきました。楽天イーグルスが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。赤星さん、エースを攻略しての勝利というのはやはり普通の勝利とは違いますね。そうですね、相手のエースに嫌なイメージを与えたというのが今後の対戦にも影響してきますから、そういう意味でも大きな勝利だったと思いますね。なるほど、非常に価値ある今日の白星でした。勝ったイーグルス、接戦をものにしました。一方のホークスですが、残念ながら敗れてしまいました。ご覧のように今日のゲームはイーグルスが見事勝利を収めています。今日の解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで楽天生命パーク宮城から失礼します。